ご乗車ありがとうございます。お辞儀につきます。お降りのお客様、お忘れ物、落とし物がないよう、お手回りにお確かめください。降り口は右側です。広め側の足元にご注意ください。また、降りの際は列車とホームとの間、段差がございます。足あー、すっごい曇ってる。うまい。うん？めっちゃうまい。うわ、普通のうまいの最上級や。めっちゃうまい。人のためになるけど。
転車ミュージアム。電車ミュージアムね。見える？うわ、すごいズーム。うわ、これベランダにおる人とか全部見られそう。ね、すごい向こう側なのにね。それどの辺？船の後ろ？どの辺だろう。あ、船の後ろ。あ、すごい。すごいね。観覧車、あ、それ観覧車だ。めっちゃ見えるやん。あんまり？じゃあ予約できるかもね。門司港から。美味しそう。よかったね。iPhone とか Mac だったらいいんじゃない？してるのね。クジラ。クジラカツやけど。食べたことある？何？結構ちょっとね、臭み悪くて好きがあると思うよ。サラダで。鉄腕のやつがお外もあるって姉ちゃん言ったけど、どこ行けんやろ。どこ入り口なの？こっちかな。こっち入り口？最高。行くぜ。記者線。探検だ。いいやん。あ、ツヤツヤしてる。ね、黒光りしてゴキブリみたい。1035。おー、いい感じで撮れた。わあ、すごいかっこいいやん。教えてくれたら本当にそう感じる。今でもちょっと乗りたいぐらいちょっといい。はあ。かっこいい。結構先輩。ああ、なんか可愛い、なんか。いった二段ベッドよね。パパこれ乗ったことある？ここでゆっくりだから言ったった。ねえ。操縦しよるやん。すごいすごいすごい。あ、すごい。いるやん。
ダメダメ。ありがとうございます。九州郊外前に着きます。降り口は右側です。開くドアとお足元にご注意ください。ありがとうございます。小型に着きます。降り口は右側です。開くドアとお足元にご注意ください。どこにある赤いの？あ、赤い。ある。非常ブレーキが作動しました。運転手こううまいね。その中何が入ってるの？お芋。ねえ。